嘘か本当かわからない。この世には明るみに出ることのない闇の噂が存在し続けている。あなたは信じ切ることができるだろうか。都市伝アノーレイコです。レイコですとか言うてる。久しぶりに我々のおちんちんブラザーズができました。そういう名前ではないです。おちんちんブラザーズのヨウとおちんちん。おちんちん名前はこいつマジガチおちんちん。ガチンチンだから。コラボ決まりました。はい、この日に撮りましょうとなりました。まずネタ決めてくださいみたいなことです。こんなもんか。俺らとコラボするっていう熱意は。俺もガチンチン。俺もガチンチンから。どうもあのね、都市伝説喋る前にね、ちょっと皆さんにね、お聞きしたいことがあります。船が沈没して、こう海に漂流してしまって、たまたま運よく岸に漂流できましたみたいな。結構よくドラマとか映画とかで。あるね、ありますね。ここでね、あえて私は口を大にして、一つ言いたいことがあります。声を大にしてな。常に大なんで。お母さん食ったタイプの。言いたい、私は。事実、小説より。何を言いたいのかと言いますと、これに似た事件で、これよりもさらに怪奇的な事件が起きてしまったわけです。その事件がカナダの海を中心に起こって、で結構ね注目を浴びているわけです。じゃあそれが一体何の事件なのかと言いますと、人間の足が大量に流れ着く島が存在する。何それ。最近2007年から2014年までほぼ毎日。ほぼ毎日。ほぼ、ごめんごめん、忘れた。ほぼ毎年。でね、その合計がね、およそ15本と言われてこれほぼ毎年のように流れてきたというわけですね。はい、何が奇妙なのかと言いますとね、その流れ着いた足っていうのが全部靴履いてる状態なんですよ。パッと見靴が落ちてるみたいな感じなんだけど、こうよく中見たら生足が入ってる。気持ち悪い。そういうこと。怪奇すぎやろ。その見つかった場所っていうのが、そのアメリカとカナダの国境にあるセイリッシュ海というね。セイリッシュ海。3人目がうちの左側にいる、ね、初めて発見した人がね、女の子だったのよ。浜辺に靴が落ちてるわみたいな感じで見に行ったら生足だったの。やばくない。でまあそんな感じで、セイリッシュ海のブリティッシュコロンビア州というところの、まあそういう州があって、そこの島で見つかったんだよね。そっから2007年、2008年、2009年、2010年、2011で、2012まで毎年のように流れてきて、で1個飛ばして2014年、だからこれがおそらく最後っていう感じなんだけど、これね、今でもね、その原因が分かってないんですよね。分からないよね。でもそれが大体分かってんのが不思議。そうですね。まあ説っていうのがまあいくつかあって、まあ連続殺人事件とか暴力団関係説みたいな。そうよ。まあそんな感じなんだけど、でもやっぱりね、足しかないから死因とかその人の情報とかあんまり特定できないと。あ、そうなんだ。でそのカナダの警察によると、やっぱこれらのその足だけのなった遺体っていうのが、自殺とかその溺れて溺死してしまったとか、そういうそなんかたまたまみたいな。それで海の中でサメとかが食べて足だけ来た。無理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 。その足だけ残ったのは、その足以外の体が腐敗が進んで足だけ残ったんじゃないかっていう。両足あるんですか。ほんなら両足あるのもいるけど、まあほとんどは片足だね。おかしいだろ。おかしいだろ。出していいですか。いまだにね、その決定づける証拠みたいなのはないんだけど、一番有力な説っていうのが、ある地震が原因なんじゃないかって言われてて。地震。そう、その地震っていうのが2004年に起きたスマトラ島沖地震。おー、知ってる。スマトラ島北端の西方沖で発生したマグニチュード9の大地震。最大30メートルを超える高さの津波は、インドネシア、タイ、マレーシア、スリランカ、インド東沿岸からアフリカ東部までに達した。死者、行方不明者は30万人を超えるとも言われ、世界の津波災害の中でも最悪のものとなった。それでこう溺れて亡くなってしまった人の足が流れ着いてしまったのではないかっていう。なんで足だっけ。後で説明しますから。おーいいよ。2019年初めてのしょうもないやつかと思って。しょうもないものなんて持ってきません、私は。それも気になるけど、なんでじゃあここにだけつくのっていう話じゃないですか。その研究者が言うには、地震が起きたところからブリティッシュコロンビア州の島、ここで津波が起きて、このブリティッシュの方に海流がこう向かう可能性が
極めて高いって言われてる。だからそこの海流に乗ってここにだけ やたらと集中してしまったという。まあここだけではないんだけどね、こことあとワシントンとかにもちょいちょい流れてるんだけど、ほぼそのブリティッシュコロンビア州なわけよ。結構説濃厚だな。じゃあそのなんで足だけなのっていう話なんだけど、そこ行ったのね。人間の死体ってね、普通は亡くなった死体が海に放置したらどうなると思います？浮くか沈むかどっちだと思う？浮くんじゃないの？沈みますね。その心は？漫画で沈んでくとこよく見るんですよ。おお、違います。人殺したんだと思ったわ。俺も浮くだと思いますけど、漫画で浮いてますね。そう、俺の予想はね、浮くんだけど、体の中にやっぱ水が溜まるわけで、重くなるわけ。人間ってさ、浮き輪とかもそうじゃん、空気入ってるとブーって浮かぶじゃん。それと一緒。その権利。違います。その権利。正解は浮きます。なんでかっていうと、人間って死んだらそのここの肺の空洞にこうガスが溜まって、このガスで基本的には自然と浮くな。そう、自然と浮くようにはなってるんだけど、でもこっから腐敗が進んで途中でこう手とか足とか分離するんですよ。でこの分離した手足っていうのは普通は浮かない、うん、普通は沈んでいくの、うん、だからその足だけがこうプカプカ浮いて岸とかに漂流するのってマジでありえないことなの、うん、じゃあなんでこれ浮いてるのって話だ。そうよ、靴だ。そうなんです。うわっ、こちらの画像をどうぞ。かっこいい。今日やりこれ、足研究者みたいになってる。はい、見てください。え、これもう足あんの？これがその実物、これ中に足あります。靴の現代感がすごい。 Z ないのこれ？えなやつ。スパイクではない。スパイクではないだろじゃねえんだ。すげえ嫌そうやん。めっちゃ切れてるやん。スパイんだけど、どうだっけ。これ全部靴履いてるわけなんだけど、全部ランニングシューな。なるほど。あー、そういう浮きやすい。よう、よく言った。うっせぇなぁ。デスデスみたいなこと。これが浮きやすい素材でできてて、その海流に乗ってこの岸に漂流するわけです。なるほど。骨はどうなの？どこで骨切れるのって話。骨とさ、骨つなぐ出るのって筋肉だから、筋肉も砕けたら終わりない。おお、関節。へえ。なんで？24年間生きてきてなんか初めて説得されたからな。でそのね、まあもう一つそのスマトラ島地震だぞっていう説の証拠としてね、この履いてる靴が全部2004年以前に製造されたものなの。なるほど。地震が2004年に起きたからさ、例えば最新モデルのニューバランスでしたとかやったら話変わってくるけど、全部2004年より前の時代に作られたやつだからそう言えるんじゃないかって言われてるわけよ。もうほぼだから書くって呼んでもいいんじゃないかっていう感じなんだけどね。怖いけど。いざ流れついてきた。まあいたずら説もねあったわけよ。この事件がよく起きるようになってから、動物の骨をね靴にぶち込んでそれを岸に置いといてっていういたずらが結構流行ったわけ。だからそういうのもあったから、もうこの説全部嘘だろって思ったけど、まあそんなことはないと。それ以前にもう起きてるから。事件はどこで起きてるの？事件はアメリカです。やめろ。じゃあ一人でやるわ。じゃあやろうと思ったんだけどね、なんかそれもなんかあまりにもストレートすぎるなと思ってて。なら同じ言い方でね、アメリカって言うべきですよ、うん、いやーすけどアメリカですとか言うだから真似しようかどうか迷った結果、じゃあここはね土手面としてたるものとして。もういい。あははははは。俺逃げ場じゃねえすけど。ポケモンセンターじゃねえ。上位さん。上位って何よ。ラッキーでしょ。あ、そうじゃん、うん、パソコン。パソコン。あとはまさきのボックスじゃないの。まあさっきさ、おそらく最後に見つかった靴が2016年とボソッとは言いました。私これなんでおそらくと言ったかっていうと、この現在その足が漂着しているかどうかっていうのが分かってないんです。まあ2007年からこう毎年のように足が流れてきたわけだけど、2014年から2015年までこう2年間はなかったわけだから、今でこそ2016年で止まってるけど、これ2、3年だった現在ある可能性だってありますよね。だ現在でもセイリッシュ海でたくさんの生足が漂流しているのかもしれません。信じるか信じないのかはあなた次第です。やばい人だ。何回やってんねん。本当に優しくしてあげてよ。キモいんだ。キモいんだ。優しくない。これは遠回しのリスですね。はい、ということでなんと40万人突破記念プレゼント企画。今日のこの動画から40万人記念突破記念スーパープレゼント企画。もうすごい。プレゼントでスイッチを3つご用意しております。やばいよ、3つなんてね。まあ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 、まあ巨大もんですよ。ということで、まあ今回も、まあ、いつも通りチャンネル登録してあることと、その他もろもろは下に貼ってありますので、はい、下の概要欄からチェックしてみてください。お願いします。
で、なんかおちんちんブラザーズたちもプレゼント企画やってるみたいなんで幸いそう名前なんすね。なんか俺らの5倍ぐらいプレゼント企画やってるから5倍やってるし、5倍当たりやすいでしょ当たりやすさは30万倍ぐらいリアルに何万倍かは当たりやすい、うん、全然行かなくていいですからね。いやいや僕たちのファンなんですか、はい、よろしくお願いします。いや、お願いします。一応ちょっとぶっ壊しです。なんで？なんで？開けちゃいますけど。あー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 いいな。スイッチはもうほんと一人でもできるから楽しいから、うん、皆さんぜひご応募お待ちしております。お願いします。僕よろしく。よろしく。バイバイ。想像つかん覚悟でぶっかまれてる奴らけっ飛ばして